頭の良さは母親ので決まります。なんで自分は勉強ができないんだろうって悩んだことありますよね。実はそれにはれっきとした脳科学的な理由があります。しかも人によっては自分の親の影響を大きく受けている可能性があります。まず一般的に脳科学では頭の良さは環境要因と遺伝子要因が半々と言われています。遺伝子要因の中で特に重要になるのが両親の経験です。ここで衝撃的な研究結果があります。それは父親の経験というのは子供には全く遺伝しないということ。父親から遺伝するのは実は情熱の部分のみなんです。気合が入ってる人よくいると思いますが、そういう人は大抵父親も気合が入ってる人ですよね。つまり頭の良さに関係する親の経験は全て母親から遺伝します。自分の頭の良さが気になる人は母親にぜひとも聞いてみましょう。